それでは立教大学行ってみたいと思います。今日の長文は空小授八問全ていきますので一緒に頑張りましょう。さあ皆さん、文章の全体像でございます。皆さん、だんだんこの1個しかないですからね、まず全体像を把握したいと、そういうふうに感じる方いらっしゃるかと思いますので、その方は一読だけお願いいたします。さあ皆さん、選択肢でございます。まずは空欄1番の検討をお願いします。さあ皆さん、空中の左側に遠い接続詞オアがございますので、その前後ですね、同類になるはずでございます。つまりどの選択肢を選んでいただいても接続詞ですから、空欄1番の左側、この接続詞アズですね、このアズの意味とほぼ同じもの、それが空欄1番に入るんではなかろうか。で、皆さん、今回のアズはどんな意味ですかということですが、皆さん、左側、モーメンツ、瞬間と書いておりますので、おそらく時を表す表現なんでしょうね。つまり、彼らが目覚めた時。で、選択肢の中で時とは全く関係がないもの一つだけございますよね。そうです。ハのアンレスは条件を示す表現。ですので、まずはこれが×。あと、皆さん、残った選択肢ですが、時に関する表現。そうすると皆さん、ロのシンスは皆さん、完了形と併用でしたね。そうです。期間を示す語句でございますので、皆さん、この空所の前後、完了形になっているかというと、特にそれはなさそうですね。あと皆さん、いいか、にいかということですが、皆さん、ホワーよ。うにゃうにゃしてる間、ちょっと時間の長さを感じますよね。で、それがいいのかどうかということですが、やっぱり皆さん、このモーメンツ、瞬間、そうです。時間の幅はほとんどないですね。ですから、時間の幅を感じるホワイルも×。で、皆さん、選択肢の意のビフォーであれば、皆さん、意味内容上大丈夫そうですね。赤ん坊が眠る前ですよね。ですので、意味内容上バッチリ。よって正解は、いいということで、よろしいかと思います。さあ、皆さん、続いて空所2番の検討をお願いします。さあ、皆さん、これ空所の前後、と、to 不定詞ということで、it to 構文になってますね。で、間に入ってくる形容詞ですが、皆さん、この段階で2つダメですね。そうです。it to 構文で成り立たない。選択肢の意と歯が×。で、一方、ろであれば、it is important 重要。で、選択肢の2も、it is possible 可能だ。で、どちらにしても皆さん、空詞の右側、to 不定詞以下が重要とか、to 不定詞以下が可能。意味内容上もバッチリ。じゃあ、あとはどっちにしますかということですが、まずこれ空詞の右側にヒントが隠れてますよね。幼児、赤ん坊がたくさんの音をプラクティシング、練習している様子が聞こえるんですね。で、まずその赤ちゃん、幼児が音を出す話、それが皆さん1行目に書いてるんですよね。で、まず読んでいただくと、幼児が音を出す準備をしていると。ですから選択肢のローのように重要かどうかの判断はなされていないですね。で、一方皆さん、need a possible であれば、確か皆さん、音を出す準備をしているということは、この後音を出すことが可能だからですよね。ですから皆さん、こちらの通り、皆さん練習している様子、そこから出る音が聞こえるんですね。ですから正解は2ということでよろしいかと思います。さあ皆さん、続いて空所3番なんですが、先に空欄4番考えた方が分かりやすいかと思いますので、まずは空所4番、検討をお願いします。さあ、これ空所の左側のコンピューターってところからもう一発でいけそうですね。そうです。選択肢のハですよね。プログラム。もちろんプログラムが組み込まれている。コンピューターと相性バチ。言い換え可能でございますので、正解はハということでよろしいかと思います。さあ皆さん、飛ばした空所3番の検討をお願いします。さあ皆さん、これは文頭に however がおりますので、皆さん前後反対の関係ですよね。ですから however の左側。ここは皆さん音を出す様子が伺えますよね。で、一方 however の右側。音を出すのは反対でございますので、音をおそらく出さなくなるんでしょうね。で、皆さん空所の右側も読んでいくとですね、皆さんこのあたりヒントにした方いらっしゃるかと思います。お読んでわかるかと思いますが、皆さん音を dispose、処分するんですね。つまり音を出さないと。ですから音を出さない方向へ示す選択肢と言われたら、選択肢のローのナローですよね。狭める。そうです。縮小していくわけですから、音を出さなくなる方向をぴったし。ですから空所3番の正解は、ロということでよろしいかと思います。
さあ、続いて空書5番の選択肢はこちらでございます。一読していただいた後、検討をお願いします。さあ、これは空書の直後に to 不定詞取れるものですね。これさん、熟語的に1個しかないかと思います。そうです。あの、continue ですよね。で、選択肢の2の prepare ですが、皆さん、これは他動詞ですので、少なくとも後ろに目的語が必要。そして皆さん、選択肢のローも勘違いしている方が多いかと思います。皆さん、うんたらかんたらするようになるということで、皆さん、to 不定詞。come to V は OK ですが、皆さん、become to 不定詞はダメですからね。ですが、正解は、はーということで、よろしいかと思います。では皆さん、続いて空書6番の検討をお願いします。さあ、まず空書の左には recommend。これは助動詞の項目で有名なものがありましたね。そうです。要求とか提案。それの内容を皆さん、ざっと説の中で証明する場合、動詞の形は should be。もしくは動詞の原型にすればよろしかったですね。で、今回は recommend でございますので、提案。で、皆さん、動詞の原型なってのは、いいとはですよね。あと皆さん、どっちにするんですかということですが、皆さん、これ空詞の右側の形でいけそうですね。そうです。見ての通り、spoken to。そうです。前置詞 to の右側に名詞がないですよね。で、皆さん、前置詞の後ろに名詞がない。言い方を変えると、前置詞の後ろに目的語がないとも言い換えられますね。ですから皆さん、これは他動詞の場合と同じなんですが、後ろに目的語がない場合は、受動態にすればよろしかったですね。ですから、空書と spoken to で受動態にするには、そうです。正解は、いいということでよろしいかと思います。では皆さん、続いて空書7番の検討をお願いします。すみません、これどの選択肢を選んでいただいても名詞。ですから、空書7番の左側のイントネーション名詞。つまり名詞が2つ連続しますよね。で、なおかつ皆さん、後ろ here、何々を聞く。つまり他動詞。ですから、後ろに目的語が必要なんですが、目的語がないと。で、そういう時に皆さん、2つ名詞が並んでいる間に関係代名詞の省略が起こってるんですよね。で、皆さん、空書7番、うにゃうにゃが聞く。まあ、じゃあ誰が聞くんだということですが、皆さん、文頭に聞いてる本人書いてますよね。ですから、もちろん、チルドの複数形でございますので、正解は、ロということで、よろしいかと思います。すみません、空書8番の検討をお願いします。さあ、皆さん、これ空書の左側、ちょっと線引っ張りましたが、子供たちはですね、この赤ちゃん言葉の音声、音、unlearn、まあ、学習が否定されております。つまり、学習の反対、学ぶの反対、忘れるということでしょうかね。ですから子供たちは赤ちゃん言葉の音声を忘れなければいけないと。まあ当たり前ですが、いつまでたっても赤ちゃん言葉喋ってる場合じゃないですからね。で、当然子供たちは成長して大人に向かって生きていくわけですから、大人が使っている音声ですね、それを空欄8番すると。で、もちろん空書直後のゼム、これは複数形でございますので、おそらくこの辺りでしょうね。赤ちゃん言葉の音で、それで皆さん選択肢ローとハ、皆さん、ロとハは真似するとか模倣するですよね。もちろん、それいつまでも真似している場合じゃございません。皆さん、書いている通り、皆さん、大人が使う音ですね。それに皆さん、ゆくゆく慣れていかなくちゃいけないわけですから、ロとハは×。で、選択肢の E は actualize。おそらく実現するという意味でしょうね。現実化する。皆さん、これも赤ちゃん言葉を現実化している場合じゃないですよね。忘れなければ大人になれないですからね。で、一方、残った2の replace。取り替える、交換する。そうです。赤ちゃん言葉の音声を取り替えて、大人が使ってる音声に慣れていくんでしょうね。ですから赤ちゃん言葉の音と大人が使う音、それを取り替える、交換することによって大人になっていくわけですから、意味内容上バッチリ。よって正解は2ということでよろしいかと思います。